腹や下腹が気になるよーって方、食後や水分たくさん取った日にお腹がすぐ出てしまうよーって方、そういった方におすすめなデッドバグ腹筋というのを5回一緒に行っていきましょう。今回のデッドバグ腹筋することでお腹を押さえる腹横筋と腹直筋、この2つが両方たったの5回で身につきます。腹筋が苦手な方、運動が苦手な方にも簡単に行えますので一緒にやっていきましょう。まずその前にですね、しっかり効かすポイントとしてお腹を押さえる力、腰を丸める力っていうのが必要です。それはまず今から紹介します。その後にデッドバグをやっていきます。はい、デッドバグするために腰を丸めないといけないんですけども、まずは10回ほど体操座りした状態で腰を丸めて揺れていきましょう。これをまず10回一緒にやりましょう。いきます。1、腰をしっかり丸めて、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 OK です。今度は腹筋を使う意識が使えた方がいいので、普通のシットアップを10回します。腰を丸めた状態から手を伸ばして、足は肩幅です。膝も皿を擦ったら帰る感じです。これを10回いきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。今の2種目で腹筋に効かすための腰を丸める、お腹を収縮させるっていうことが意識できてます。次にデッドバグ5回しましょう。やり方を説明します。寝た状態で手も足も楽にします。ここから上体を起こして足を持ち上げます。その状態で10秒キープです。10秒間できるだけ息を吐き続けてください。吐き続けながらお腹をどんどん引き締めていきます。では10秒5回いきます。1回目いきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。息吸います。2回目いきましょう。スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。3回目いきます。スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。4回目いきます。スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。ラストです。いきましょう。スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。うわお疲れ様でした。今のたったの5回、所要時間的には初めの2種目10回ずつ計20秒、デッドバグ50秒ですので1分10秒です。たったの1分10秒。これを毎日やることで腹横筋と腹直筋が身について、食べ過ぎた日、飲み過ぎた日、便秘な日、そういった時にでもお腹が出にくくなりますので、お腹を引き締めたいよ、お腹へこましたいよって方はぜひやってください。とっても簡単なデッドバグ腹筋、最後まで5回やりきった方はグッドボタンやコメント、シェアの方もよろしくお願いいたします。そして TikTok やインスタもやってますんで、説明欄にリンク貼ってます。ぜひそっちの方もですね、簡潔にまとめてますので、よかったら見に行ってください。
そして登録されてない方はですね、簡単に聞くエクササイズをこれからも載せていきますので、よかったら登録の方をしておいてください。登録の横の鈴のボタンもですね、ポチッと押してもらえると助かります。どんどん拡散してタートルズを増やしてください。今回もご視聴ありがとうございました。